はい、おはようございます。ピクトンです。すっごい寝起きなんやけどねやっていこうかなと思います。で、これね、前回ね、ほらあやんこさんが名付けてるケツアゴトルス、これゲットしたんですよね。むちゃんこおっきいにおね、これね、ただね、ちょっとね、まだね、僕ね、レベルがね、確か足りなくて、サドル作れないんですよね。こいつがね、そうそう、レベルはね、76ぐらいやったかな。もうちょっと、多分ね、これなんよね。あと、レベルもう一個上がれば、あ、ちょ待って、ティラノサウルスのサドル作れる。これ作ろう。ティラノサウルス作れるやん。今日の目標はね、あれです。これ。このね、ダッサイイカダをね、ちょっと二度要塞的な、イカダにね、したいと思ってます。でもね、その前にね、ティラノサウルスのね、サドル作れるからね、あれ、乗りたいんよね。あ、もう全然材料足りてるやん。いいね、いいね。どこ行った？どこ行った？どこ行った？あー、これね。よいしょ。おー、すごいね。とうとう乗れるようになったんや。どこだ？あれ、どこだ？あれ？いない？あれ？あ、いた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 、あやんこったいた、あやんこったよいしょ。おー、ティラノサウルスにサドルついたね。ほら、わかる？よいしょ。おいー、よいしょ。最初の一歩がね、恐竜にはまって動きづらい。うわい、かっちょいい、かっちょいい。これすごいね、これどっしんどっしん。うわ、むっちゃいいやん、これ。ほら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 、ようやくね、念願のティラノちゃん、これ乗れるようになりました。うわー、かっこいい。あ、これ左クリックで、これ噛みつきね、噛みつき。めっちゃかっこいいね、これ。右クリック方向ですね。やべ、朝から元気出てきたな。基本はこの2つになるんかな。よし、そしたらね、今日はね、午前中なんで、まったりとね、このイカダをね、ちょっといい感じに仕上げようかと思ってます。よいしょ。これと武器いらないからで、ね、ちょっとね、いろんな方のね、見たんですよね、イカダの作ってる動画か、作り方があれば間違ってる。ということで、ガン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 まず解体。あ、所持品が重すぎる。なんで？あ、解体したらちょっと材料戻ってくるんや。知らんかったな。で、そこに土台を置いただけなんですけど、どうもね、この、違う。これ！これを使って、普通にね、これ置くと、このイカダの上に、この土台がドーンって置かれるだけなんですけど、いろんな方のね、サイト見ると、どうもこの柱を使うって、使うとね、この柱の、なんかやり方によっていい感じになるらしい。
おい、こうね、こうね、結構足りねえからちょっと作ろうか。これがもういらないでしょ。ほい、でこうして、ほう、あ、やっぱりこれはじゃあ5本目になるとね、下げすぎちゃうんやね。ここの4つか、これが正解なんやね。これいらないわ。そうそう、これでね、ほらだいぶ下がったやつが作れるから、これでね、ほら土台、ここイカダね、これいつも潜ってねやってたんが、この上からイカダ操作できるようになったんですよね。これで完璧よ、これで。おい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 、いやー、こうやって見たらね、あれだな、あの大工さんとかね家作るのに仮組みしてる、そういうことかって思っちゃうよね。こうして、おう、あー、もう肝心な土台がないな。おう、オッケーこれ合ってるんかな、ほんま作り方としてで、ね、これをあ、いいねー。ここドアつけようかね。ドアつけるぜ。逆やねんけど逆やねんけど、これこっちこっち、あーあーあー、両方いけるんか、びっくりした。
でもね、とりあえずはね、一旦はこれで完成としよう。はい。一応ね、これがね、僕が作った、まあ、一応ちゃんとした機能を持ったイカダになります。胴体作り大変やったけどね。一応ね、これをね、節減させたら、登れるはずなんで、ちょっとそれだけ試したいな。コリが置いた失敗やわ。すっげえやりづらい。よいしょ。まあまあこんな感じでね、ガダをね持ってきて、あ、いいんじゃないの、ほらほらほら、恐竜が来たらこう登ってって一緒に入ってストーンと落ちると。で、僕はこっから、これでもそういう意味でいくとあれだな、ドアこっちにつけた方がいいんやろうね。ちょっと修正しとこう。で、落ちて恐竜はここに閉じ込められるけど、僕はここでよいしょ、こう安全と。これ今思ったら、この危険なところからしか出口ないやん、これ。これこっちにもあれだ。作らないとダメですね。いろいろとこうやって見ると課題がまだまだ残ってる感じですね。はい。ということでね、一応はね、撮ってみたら、いかだには見えない感じやね。仕上がったということでね、今日はこの辺で終わりたいと思います。でもね、朝からね、ご視聴いただいて本当にありがとうございました。よかったらね、パークはね、基本的にこのぐだってるところ全部カットして、要点だけまとめて編集した動画にしてあげてるんで、そっちも見てもらえたらと思います。では、バイバイキーン。